はい、じゃあ実況プレイ続けていきましょう。潜っていきたいと思います。まあ、今回サイクル組のパーティーなんですが、やっぱりサイクルマウスパーティーっていうのはあんまり強くないですよね。どうしても急所負けとかが出てしまうんで、上から叩く方がやっぱりいいかなーっていう気はしますね。やっぱり今急所当たってもゲームが続けられるっていう、ハゲ僕のやつ。レートめっちゃ200ぐらい差があるな。すげえな。これ勝てば美味しいですよ。ね、急所当たってもゲームが続行できるっていうサイクルパーになると、どうしても受けループとかって形になってしまいますよね。最近は受けループもほんと環境トップって言っていいぐらい強くなりましたよね。結構僕は少し前のシーズンぐらいまでは、こう受けループって結構こう、パーティータイプの一つでトップメタじゃないと思ってたんですけど、最近はほんと上位に受けループが食い込みすぎて、ちょっとあれですね、そろそろ無視できないですね。さて、ヒトムがまあまあ刺さってるような刺さってない?ん?結構刺さってるな、これは。がっつり刺さってるぞ。ただまあ、初手がガルーラが怖いんで、武神から入ってノロトム。で、バナかな。ファイアロー舐めすぎ?説はある。でも、スイ君勝てるのバナしかいないし。まあ、バナじゃスイ君勝てないんだよな。いや、宿り木があったら勝てるとかいう話聞いた。何のために僕宿り木入れてるんだって話だし。これで行ってみよう。うわ、なんかこのパーティーあんま強くないかもしんないな。今更だけど。なんか、ローブシン、不思議花、ヒートロトムってすげえ弱そうなんだけど。こんなんで勝てるのか、本当に。大丈夫か。怪しさ満載ですね。で、バンギラスはまだ一回も選出してませんが、こいつゲンガー対策用に入れたようなもんなんで、まあ出番がないですね。ゲンガーは参戦ともまだ見てませんね。さあ前回、ガルーラ、初手のガルーラに粉砕されたことをね、こう反省しての、まあ武神先発ですが、果たしてどうなるかというところですね。ちょっと人目に負担集めすぎてる感じはするんで、そこをどうするかですね。レジューボルトは多分、バナじゃ勝てないからな、後出しは、よろしくお願いします。人目でも勝てないかな。ガルド。いきなり嫌なの来たな。引くに引けないな、叩き打つしかない。特殊だったらもうやばいんですけど、禁止から入ってきた。マジで?毒マモかじゃ。はい。はい。はい。叩き。だよね。これはさすがに壊せるんじゃないかな。この次引きたいな。叩き。OK。で、残飯発動しての、はい。んで、人目出すか。仕方ない。ギルガルドが重かったな。てか僕、パーティー的にギルガルドが重いな。人目も炎技採用してないですし、ここら辺ちょっと辛いですね。さあ、何してくるかな。一番確率高そうなのは身代わりですね。禁止だとラッキーだけど、身代わりですね。まあ、ここは僕でも身代わりをしますね。まあこれは OK で10番ボルト禁止、はい、10番、はい、毒入れてくるかな、はい、毒で来るかシャドボで来るか、やっぱ僕のパーティーダメな気がする。まあもう一個パーティー実はまあ、その動画始める前に用意してるパーティーがあるんで、これがダメならもう一個のパーティーに移行しようかなという感じなんですが。3連敗はさすがにやばいですね。まあもう負けたような話し方をしてますが。悩んでるなぁ。ドッグあるよね。シャドボメザコーリー。まあもう苦ってことはないよな。そんな変態型ではないよな。ドッグ、外せ!ダメか。はい。はい、ここで鬼に打つんだけど、裏から何が出てくるかですね。多分居座らないと思うんですよ。鬼火で誰が出るかな。引いた。
ランドとかだと美味しいんだけど、ガルーラか、それは結構ラッキーかもしんない。当たる、オッケーオッケー、えらいだ。で、おにぎり当てて、よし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 。はい。で、ここでギルガルドに釣り出しっていうのが、見えそうですけど、鬼火焼けたガルーラそのままにしとくっていうのはちょっと考えづらいですよね。でもまあ、牛に引っ込むしかないか、とりあえず。とりあえず牛に引きます。うん、オッケー、座った。まあ逆に考えていらないという説もあるな。もうこの、なんていうかな、ガルーラが。うん。はい。あとは相手の裏だな。ギルガルドはもう次から離れ対処したい感じがする。どうするかな。マジで？なんでそんなの持ってんの？はい。空元気？そんな、謎な技を。なぜ？はい。じゃあここ、タク当てないと負けるな。マッパか、畑かのタクですね。マッパで。頼む。よし、通った。オッケーオッケーオッケー。とりあえずここの高かった。多分落ちないけど。あ、落ちるか。急所はない。オッケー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 。じゃあ、エースか、うん、さっきのガルーラに対してのマップが全く入りませんでしたか。入りませんでしたからね。ちょっと全然信用できない。ボルトロス？ガルーラをして。まあ、変なことはしてこないと思う。武神は死んでもいいよね。用はないよね。うん。何されるのが一番まずい？叩きよ、とか。レイパンじゃなくて。おいおい、バナ出すなよ。バナ出すなよっていうのが、すげえ見える。マジか。そのような技を、お持ちで。サイキネか。メザパニ発でボルトロス落ちるかな？落ちない気がする。鬼火から入らなきゃ。最近2発耐える？あー、最近2発耐えそう。オッケー。鬼火。メガネじゃないかな、じゃあ。うん、メガネではないか。うん、オーンとかかな。でも毒があるせいでロトミも3発耐えなそうだな、気にしつつ。スキッツ。はい。ここで引いてくる。気合玉、あ、ラッキー。え、気合玉当たったら落ちるかな。落ちないんじゃないかな、どっちにしたら。最近のダメージ的に落ちそうにない。あ、勝った。ちょっと、はい。ここはギルガルドへの交換が読めなくもない。サイキネはまずないはず。バナ出すか。居座った。ここは僕の HP 的に気合玉か交換。なんでサイキネ、それ落ちないじゃん。ちょっと待って、リーダー待って、なんでさっき気合玉打ったんだ。じゃあ、おー、深読みしすぎ。いやー、でも深読みじゃないだろう。だったらさっきの気合玉は何なんだ。D ダウン。はい。今の場面で最近ね。単純にこっちの HP、 僕は残量ちゃんと見えてるからあれだけど、相手的には最近でも落ちると思われたかな。まあこれはもう負けですね。マジか。はい。はい、ありがとうございました。うわー、でも今の負けは納得いかないなー。さ、気合玉打って最近に戻すのか。3連敗ですね。ちょっとこのパーティーはもう解散が弱すぎる。最初のね、ボーマンのヤドランドランってやつもちょっとかなり弱かったんでダメなんですよね、あのパーティーも。いいパーティーに全く巡り合えてない。あのパーティーはちょっと、スイ君が相手パーティーにいるだけでもう負けっていう、非常に欠陥パーティーでしたね。スイ君か、あとニンフィアがいても負けでしたね。
瞑想ニンフィアダウンロード恩返し効率で勝てると思ったけど、普通に勝てませんでしたね。ダメでした。当てが外れた。ルクホ・グリモワ。名前なんだった ?P ・ノーレッジ。パチュリー・ノーレッジか?はぁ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 。僕、東方よ、まあ、そんな詳しく知らないんだけど、誰が一番好きかと聞かれればパチュリーなんですよね。うん。あれはとてもいいですね。うん。何がいいのかって感じだけど。てか、スタン系のパーティー多いな。この手のパーティーに負けてるの、ちょっと本当はダメなんですよね。本当に。うん、こういうパーティーが一番多いから、こういうパーティーに安定して勝てなきゃ、そもそも、ね、こう、ダメなんですよね。ゲームになってないというか、うん、何をしてるんだという感じなんですよ。ゲンガーかガレラどっち出てくるか予想しないと、まずゲームに なりませんね、これは。どっちか一方的に決め、どっちか一方に決め打ちしないといけない。武神バナバンギでいける?馬車ってバナで勝てるのかな意外と。いやー無理だよな。バーナバンギブシン、これで。うん。一応どっちも見た感じでいきました。ガルーラを切ったら、武神を出さずにマリルリっていう感じがいいのかなって気がしますけど。一応ゲンガーはバンギで倒して、ガルーラは武神で倒して、他を不思議バレの方に貸していくという感じの選出でいきたいと思います。バシャーも研磨いなければバナで勝てそうな気がしなくもないんですけどね。どうなんだろう。ヤドリギ一旦目巻いておけばフレドラに光合成間に合ったりしない?どうかな?しないかな?ちょっとこれ負けたら4連敗ですからね。ちょっと動画的にもまずいんで、ちょっと勝ちたいとこですが。さすがにこっちのパーティー種族値が低いかな。低いってこともないかな。人もマリルリ、パルシェンあたりは低いですけど、まあ、マリルリはちょっと詐欺っぽい面もありますし、バナはそんな低くないからな。武神は数値ちょっと知らないけど。まあ、500はありますよね、絶対。じゃあよろしくお願いします。さあ、ゲンガー読みのバナです。ガルラ出しといた方がよかったかな、最初から。カンガスカン君だった。色違い。そうか。武神で。ステミアまだこの題名一回も打たれてないですよね。グローパンチか。まあまだグローパンチしか打たれてないか。この題名一回しか打てませんね。ガルーラだったか。バナはガルーラで勝てるって考えたら、ゲームが出てこなかったことは。もしくはメガじゃないかですね。不思議バナ相手のパワーで結構辛そうなんで、お騙し、オッケーオッケーオッケー。美味しいやつですね。うん。猫。はい。じゃあ、バンギーいないんだったら、ちょっとあれですね。こっちのバンギーかなり腐ってますね。ここちょっと辛いところ。さあ、ドレインパンチでいいでしょう。ゲンガーメガじゃなければいないでしょうし。ボルドロスですね、これは。ドレインパンチ。ボツムってことはないんじゃないかな。やばいかな、これは。はい。これはまあまあやばい気がする。こいつも最近のとか持ってるか。霊獣ボルトも最近なって結構標準装備的なところはありますけど、こいつも最近はレアいぞ。撃たれたら泣きます。ボルジェンだったらまだいいけど。メザパー。はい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 。それは、まあ、効かないですね。じゃあ、名が進化しやとりで。電磁波じゃないかな、多分。ボルチェンがあったらボルチェンをしてきそうなところでもありますが、ワルダクミ、はい、ヤードリー、当たらない、まあこれ予想通りだと思った。やばいな、結構。やっぱ9割技は弱いか。どんぐらい入る?受け切れませんね。急所だったか。再生間に合ってたな、急所がなければ。そう、火力ないやつか。はい。バーナーはもう切るしかないか。切るしかないか。急所なければ2体できてたような気がするな。美味しくないな。
高校生間に合うし、はいはい、やばい、4連敗になる。結構ポケモン動画は勝ち動画ばっかりにするなするなと言われることで有名ですけど、負け動画4試合は逆にダメでしょそれは。うん、まあ封じでいいかな。20万打ってくるかな相手、どうだろう。電磁波か、 OKOKOK。 眼風で落ちれば美味しいんだけど、まあ砂込みで落ちるかなさすがに。これはラムネ回復しての、はい、まあこれがあるので、で岩石封じ、砂もあるんですが、砂落ちるでしょ。 OK、 よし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 、まだ全然チャンス残りましたね。うん、馬車とかだともう終わりかけですけど、カンガスカンくんだった、うん、ラス位置を考えましょうか。誰だろうな、うん、誰だろうと武士に残しておくのが一番勝ち筋ある気がしますね。スイくんだともうどっちみち負けなんですよ。で、海竜と馬車だったら武士が勝てる余地があるので、ここは武士を残す卓を取りましょう。よかった、急所とか当たんなくて。電磁波で。OK。うん。はい。じゃあ、ここは電磁波連打で切りましょう。武神の HP を回復したいので、ここはあえて、カンガスカンくんの HP 削りません。あと、後出しされるポケモンに電磁波当てておきたいというのもありますね。なんかこれ交換してきたりしたら。さてさて、うん。うん。うん、オッケー。で、これで、ローブシン、HP マックスで歌と体重っていうんですかね。海竜か馬車ならいけそう。まあ、馬車もちょっと特殊だと無理そうだけど。うん。さて、冬打ち持ってるかどうかだな、あとは。まあ、冬打ち持っててもそんな入んないかな。さて、ここはドレインパンチでいいでしょう。スイ君は無理だな。海竜か馬車だったら、引いた？引く？あ、猫打ってるからか。ドラゴネイ、海竜か。ドレインパンチ。ハチマキギキリンからも猫で落とすつもりかな。ハチマキギキリンと猫耐えらんないかな。そもそもハチマキギキリンで武神。飛ばないかな、さすがに。HB だし。どうだろう。冷凍ビーム。特殊だったか。でもそれはまあ氷狙い。縁危ない。ほら。よーし、OK。5つ目ではないかな。うん、やったー、4連敗にならなかった。多分ならなかった。よかったー。特殊海竜、僕、出会ったらやられることばっかりでしたけど、今回は特殊の要素出ましたね。これ、ハチマキ海竜とかだったら、負けまであったんで。やっぱり役割対象以外にはあんまり強みが出ませんね、特殊海竜は。冷凍ビーム、僕のパーティー全く刺さってないんで、何持ったんでしょうね。うん、何持ったんだろう。大体炎技と氷技になるよな、ああいう海竜って。他は何の技持ってたんでしょうかね。さて、バカ力とか持ったのかな、意外と。番組見て出てきたとか。いや、だったら場所出すよな。まあ、わかりませんが。ヒードロドムとかの対策ですかね。さあ、ここは冬打ち。でもまあ、勝ちだな。まあ、でもまあ、パンチでいいでしょう。オッケー。猫騙し打ってからの降参でしたね。はい、ありがとうございました。まあ、真昼かどうかの運試し的な、あれですか。あれでしょうかね。はい。じゃあまあ、なんとか4連敗にならずに済みましたが、このパーティーはもうちょっと限界が見えてきましたね。はい。じゃあまあ今回はここまでです。ここまで見てくださった皆さんありがとうございました。また次回も見ていただけると嬉しいです。失礼します。